万円のパーティー券購入してもらってますね、関係団体に。で、それが報じられたのが、報道されたのが8月の12日です。9月の8日に自民党は党内調査の結果を公表している。その項目の中にパーティー券の購入が入ってる。しかし大串副大臣の名前はない。これなぜですか。大串副大臣、皆さんもご存知の通りですね、パーティー券 の購入先の公表というのが一定の金額以上ということになっておりまして、公開の義務のない範囲の購入であったために、基本的には法的には届け出る必要はないんですけれども、今回メディアからの問い合わせがございまして、これだけ関心を集めているテーマでありますので、少額であっても私としてはこれは事実があったことはもうお伝えした方がいいだろうということで、地元 の新聞社でございますが、そちらの方には届け出の義務はないけれども、事実があったことをしっかりとお伝えいたしました。ただ自民党としては少額のもの、これ正直言いますと、一つ公開しだすとどんどんみんな公開しなければならなくなる可能性もあると思いますので、これは自民党の判断ということで、私は多額のパーティー券を買ってもらったわけではないので、名前はなかったというふうに認識しております。ちょっと危険なことと思いますよ。一部公開したらみんな芋づるしに公開しなきゃいけないんじゃないかということで、隠したという答弁ですからね、今の答弁は。